休日お昼のビッグモーターの時間がやってまいりました。ゆっくり霊夢ちゃんと。解説役のゆっくりマリサだ。今回は、こうやって悪どい手口で言いがかりをつけてたのか。っていう他の店舗でもやってそうな話。もうあそこは、存在自体がギャグみたいなもんだからいいとして。被害者がいるのはよろしくないわね。一体、何をやらかしたの？なんというか、お粗末にも程がある内容なんだが、詳しくは本編にて。ってなわけで今回は、反射だろ？ビビブモーターのヤクザのドン引きレベルの営業方法がバレた結果、ゆっくり解説、を紹介するぜ。それじゃあ早速、ゆっくりしていってね。さて、一体どんなことがあったのか、まずは見ていこう。水没車と言いがかり、ビッグモーターにベンツ売った会社が提訴。中古車販売大手ビッグモーターに車を売却後に水没車と言いがかりをつけられたとして、大阪府八尾市の不動産管理会社が、慰謝料など約158万円の損害賠償を求めて大阪地裁に提訴した。21日に第1回口頭弁論があり、ビッグモーター側は請求棄却を求めた。訴状によると、不動産管理会社は2021年3月、ビッグモーターに570万円でベンツ1台を売却した。引き渡し時にビッグモーターの担当者はエンジンや、ブレーキなどに不具合がないことを確認していた。ところが7ヶ月後の同10月、担当者が会社を突然訪ねてきて、ベンツが水没車だったことが判明した、と言いがかりをつけ、買取代金の返還を求めてきたという。会社側は全く身に覚えがなかったため返金を拒否したところ、22年2月、水没車であることを隠したまま車を売却されたとして、ビッグモーターから約597万円の損害賠償を求める訴えを起こされた。訴訟は約6ヶ月後に取り下げられたものの、会社側は、水没車でないことは明らか、不当な訴訟を起こされ、精神的苦痛を受けた、と主張している。ビッグモーターは取材に、係争中の案件のため回答は控えさせていただきます、とコメントした。うわぁ、やってんな、ビッグモーター。これはやってますわ。ワンチャン、実はビッグモーターの言い分が正しいって可能性も、ゼロではないが、今までの行いを考えると可能性は低そうだ。なんだったら、水没車を売りつけてるまであるからね、ビッグモーターの場合は。さあ、今回はこんな刺激的な言いがかりをしてきたビッグモーターの内容を見た。我らがご意見番であるごチャンネル民はどう反応したのかを見ていこう。これ半分反射やろ。もう半分はなんだよ。ビッグモーターや、これ全部反射だろ。今の社長も元暴走族だしな。こいついつもなんか発覚してんな。逆にやってないことはなんだよ。もう殺人以外全部やってる勢いだろ。わいせつ系もまだちゃう？あとの日本の主要重犯罪は全部ニュースとして出てるが。ガシマンコナンくん。すっかり忘れてたわ。じゃあ公然わいせつ以外コンプしてるわ。コナンくんが無理やりキャバ嬢手マンして次の日ヤクザが来たみたいなのはあったな。ワンチャンあると考えて嘘を元に訴訟したのかね。これ何？ノルマのためにワンチャン払ってもらえたらで。いいなで片っ端からナンクセローラーかけてんの？ヤクザか？ヤクザもびっくりだろこんなの。これ今まで訴えられた奴は訴訟開始しろよ。現金蓄えてるらしいし絞り取れるぞ。黒字作りながら車を買い取る天才。プロが査定して売買時に欠陥ないって合意してる時点で、後からギャーラー言っても無駄なんじゃないの。こんなん認められたらあらゆる中古販売事業で後付け返還訴訟できるやんか。ビッグモーターやぞ。プロが査定しているという風潮。隠れた歌詞という考え方はある。いくらなんでもそんなめちゃくちゃなことせんやろ。4コマ漫画。これ大好き。バーン。大破。やっぱり壊れてるじゃないか呆れ。ごっつい感じでありそうなコント。なんで誰も捕まってねえんだよ。どうして逮捕されないんだ？現実のブラック企業とか怪事の手合すら超えてくるな。ビッグモーター近く歩いてるだけで金取ってきてもおかしくないな。ビグも。貴様が。除草剤を撒いた。訴えてやる。ビッグモーターに廃車にするしかないと嘘をつかれ無理に別の車を購入させられたとして提訴。実際は廃車にせず転売か。訴状によりますと、218万円の損害賠償を求めているのは名古屋市に住む女性です。女性は去年8月、ビッグモーターで、愛車のアウディの車検を受けましたが、車検を終えた2ヶ月後に、故障したため、名古屋の鳴海店に修理を依頼しました。すると担当者から修理には多額の費用がかかる。廃車にするしかないなどと言われ、代わりに店にある中古の軽乗用車の購入を勧められました。タバコの匂いがするなどとして女性は購入する意思がない、ことを伝えましたが、4時間以上にわたって購入を迫られ、愛車のアウディを1万円で下取りに出した上で軽乗用車を、103万円で購入する契約を結んだということです。しかし購入した軽乗用車には不具合が多く、不審に思った女性が、本当に廃車になっているか運輸局に問い合わせたところ、
廃車されず別の会社に転売されていたことも発覚しました。半分犯罪提起。パーツ取り価格以下で草。アウディが1万て。これは下取りならビッグモーターに権利あるんやし横流ししてもええやろ。廃車頼んで横流ししたらアウトやが。修理に多額の費用がかかり廃車にしないと、いけないかどうかは判断の基礎となる重要な事実なので、その部分で虚偽があれば詐欺罪。頭悪すぎて草も生えない。こんなん拒否しない方にも問題あるやろ。まあ延々言われたら落ちるやつは落ちる。車検の後車おかしくなったこと2回あるわ。ほんま車検ってクソ。逆に言わせたもん勝ち。やったもん勝ち。普通に詐欺罪じゃん。ビッグモーターに車検室したらあかんな。反射やん。そう。こういうので契約迫られて応じちゃうのって、一体どういうのなんやろ。被害者がひ弱すぎるのか、世の中にはワイが知らん怖い世界があるのか。ヤクザみたい奴が圧かけまくったら普通は折れるわ。確立した事故のない国民だらけの、ジェットランドほど悪質商法やりやすい国ないと思うよ。そら4時間ずっと言われるとか宗教の勧誘と同じよ。しかも車封鎖して逃げられなくするみたいやし。日本人の気質なのかもしれないけど熱心に仕事してる。人とか特に信じてしまうし無下にもしがたいんだよな。でもその熱心さを半分疑ってかからないといけない時代になってるのかもね。これ女性側の意思弱すぎだろと思うけど、ビッグモーターなら出口塞ぐぐらいしてきそうなんだよな。それ犯罪やないん。一スタッフがそんなことするもんなんか。普通なら4時間も居座らずに外出て帰るやろ。車返してくれないなら警察に電話すりゃ終わりだし、と思ったりする。なんでしてないと思えるんや。シャークトレードってやつか。こないだ鳴海店の前通ったら引っ越し屋になってて草生えた。社員早く捕まえまくれよ。ノルマ課せられたとかもう何も言い訳にならんことばっかしとるやん。絶対に捕まらないようにします。お前が始めた物語やろ何訴訟取り下げとんねん。ビッグモーターどんだけ裁判抱えてるんだよ。詐欺にしても頭い中のチンピラレベルやしいとすらわからん。アンチオツ。買い取り後に水没させてる可能性もあるから本当に水没車かもしれんぞ。洗車したら水没したのかもしれんぞ。やっぱり不当な訴訟じゃないか。今ビッグモー叩いてるやつは情弱やな。見る目あるわ。逆に今のタイミングでビッグモで車売ったり買ったりしたら、サービスもええし車を高く査定してくれたり買う時も値引きもしてくれるんやで。ど真ん中ストレートの虚偽告訴やん。そりゃ提訴されるわ。しかし元社長と副社長は海外にでも逃げてるんやろか。週刊誌あたりが突撃しそうなもんなのに。聞けば聞くほどヤクザの手口ばかりでうんざりするのよな。実際に水没車を伏せて売った場合は請求は可能なものなんか？ビグモはノールールだろ。水没車なんか匂いですぐわかるやろ。逆にビグモがやっていないこと。オイル交換。もう潰れてくれや。こんな連中が今もこの世でいい顔して商売してるとか気が狂いそうだよ。そもそもなんで逮捕されないかわからへんわ。こんなん半分犯罪やろ。ノルマが、ノルマが、マスゴミ、無罪。これ狙いは何なの？売った車はそのまま売り上げとして金が入る。買い取った車を水没車扱いにして返金させたら丸儲けやん。せめて車は返せよ。担当者がいないので車の所在は不明です。これで余裕や。ヤクザの看板掲げなければ、ヤクザそのものな行為しても捕まりませんとかわけわからんな。本物のヤクザ看板取り下げて会社立ち上げた方がええんとちゃうか。むしろこういう会社はヤクザに占められてたんちゃうか。集団オレオレ詐欺とかやってそう。錬金術やん。もうビグモ叩きは古いぞ。時代はクー&リクや。あそこの猫カフェを利用してたけどチュール課金せんとこないし愛想悪いんよな。まあ猫やしこんなもんやと思ってたんけど、ある時クソ田舎の趣味でやってる。保護猫カフェ行ったら何も課金しとらんのに猫わらわら来たから、オーナーの愛情たんまりやとこんなに違うんやなと妙に納得してしまったわ。宇都宮にある魔のトライアングル好き。くさ、悪魔召喚の儀式かよ。くさ、この中で一番まともなのがビッグモーターという事実。真ん中に何があるんや。ペットショップあかんの？車じゃなくて犬猫でビッグモーターやってた。個人的に犬猫の死体を冷凍食品だと偽ってクール宅急便で輸送してた件が一番引いたわ。さすがに引くわそれ。その犬猫って客の？それとも。普通に店のやろ。空陸は獣医がほとんどいなくて素人が犬猫に投薬や注射してるからすぐ死ぬんや。そもそも病気になったら殺した方が安上がりだから。見捨ててることも多かったらしいし。衛生環境がヤバくてゴキブリまみれの餌食ってたからすぐ病気になったらしい。犬猫バナウシュビッツやんけ。命を扱ってはいけない連中やね。でも地方のペットショップなら平気でやってそうよな。倫理観ヤバすぎる。ちどこに輸送すんの？処理施設ちゃう？火葬場や。ちなみに火葬って一匹ごとに金がかかるから複数匹を一匹と偽って火葬やってた。だから死体が溜まるまでは店の冷凍庫で商品の
アイスキャンディーとかと一緒に数ヶ月死体保管したりしてた。やばすぎるやろ。社員はよく働けてたな。よっぽどサイコパスでもない限り一日で辞めるやろ。動物を商品と認識しとらん限りこうはならんね。ペット妖怪はめちゃくちゃやぞ。店に並ぶ前はボロボロの汚い場所にメス集めて埋めるだけ産ませて使い捨ててるんやで。産む機会やってた4歳のトイプー引き取ったけど、ガリッガリで歯もボロボロやったわ。今はムチムチになってる。ええやつやな。お前のとこの打犬も幸せやと思うわ。それだけでお前には来世カタツムリに生まれる権利がある。やめたら自分の担当してる犬猫が殺されるからやめられないとかあるらしい。あかんやろそんなん。上層部みんな死んでいった犬猫と同じ生活させろや。獣医はここで働いたら自分の資格がやばいって思ってすぐ辞めるから獣医不足らしいな。ええ。ひえ。こんなんできるやつがなんでペットショップで働こうと思ったんやろ。そこにビッグ、そこにクーアンドリク。人統一協会で魔法人完成。生命を奪ってないビッグモーターが一番マシやな。統一協会はむしろ繁殖頑張ってるから。婚前交渉禁じとるからな。養子に出す前提で産ませたりもしとるが。植物を枯らしてるんだが。このトライアングルの中に一軒家建てた人って前世でなんか悪用やらかしたんか。三点を直線で結ぶと三角形になるとかやばいでしょこれ。ダイソーも裏では人殺しとるんか。未だにビッグモーターに車売ったり買ったりしてる人間、なんなん、頭おかしいんか。というかそんなやつおるんか。回転休業状態ちゃうん。客おるにはおるらしいで。はい、今が逆にチャンスみたいなもんなんかな。マジ？わい仕事でいろんな市町村回るけどどのビッグモーターも閑散としとるで。ネクステージは認知されてないのか工場いっぱいに車並んどったわ。これだけ問題になったら今は、問題起こさんように真面目にやるやろって考えるアホや。潰れそうな会社が真面目にやるわけないのにな。ジャニ擁護してる奴らが行さんおるんやし、おかしなことやないんないの。ジャニは少なくとも顧客ファンは損せんやん。やってることはメルカリの外事出品者レベル。ワイは新車長く乗ったら中古買うのより安くね。って思ってるから中古は買わんけど、まさか売る時まで問題出るとは思わんかったな。黙って売っただけじゃなくて言いかかりもつけてたんか。ビッグモーター側は請求棄却を求めた。全然反省してないやんけ。自分は取り下げたんだからお前も取り下げてくれ精神。ギリギリ2回表2アウトくらいか。確か30アウトは余裕で超えてたろ。そろそろ出尽くしたと思ったらまだやった。ビクモで買った車を水没車だったって言って金請求しろよ。ビッグモーターに293万円支払い命令。水没車を事故歴なしと販売前橋地裁太田支部で判決。逆じゃねえか。草。あるのか。関わる人みんな不幸にしてるやんけ。Y にビッグモーターを勧めてきた前に付き合ってた男、最近はだんまりで笑う。不正の総合商社やん。本来ならこれ一件で記者会見やら社長辞任レベルなのに、こんな事例がありすぎて感覚麻痺してるよな。まあでも国も異例の対応しとるし。言うほどなんかしとるか？整備工場の認可即取り消しくらいあれやと思うわ。せやな。これなんで従業員逮捕されないの？絶対捕まらないようにしますから。アメリカだったら1億くらい損害賠償請求してそう。反社会的勢力に認定される条件ってなんや？そろそろきちんと政治が反社認定した方がいい気がするんやけど。組織ぐるみで違法行為しとる連中ちゃうの。もろ反社やん。やらかした数が多すぎて特定できないという無敵状態。世の中善意で成り立ってる部分が多すぎるんかな。なんで社員は辞めないん？別に高給でもないんやろ。辞める言うと脅されそう。なんなら問題発覚した時から下っ端みんな脅されてそう。さすがにそれはないやろ。どうしてこの後に及んで想像もつかんのや。こんな分解者の情報で回ってるのに、あと多額ローンで車数台買うてるから転職して無収入なる期間が少しでもあったら支払いきついんやろな。事件直前に近くにできたんやけど Google レビュー見たら全員が同じ名前のやつの名前出してひたすら褒めてるわ。ここまで露骨なことやると怪しまれそうやけど事件なかったらそんなことないんかな。ホラー漫画みたいやった。それ見た瞬間震えそう。まあたかが中古車屋が飛ぶ鳥を落とす勢いってなったら、そりゃまともなことはやってねえよな。他の会社も似たり寄ったりなんだろこの業界。悪いことせんと一定以上の儲けでんわな。これ本当にもともと水没車だったとしてもプロなのに7ヶ月も。気づかなかったビグモが悪いだろと思うけど、もともとは水没車じゃなかったのに因縁付けて金を踏んだくろうとしてたって可能性もあるの？その可能性以外なんがあるっちゅうねん。何でも面倒くさがらず相見積もりするべきなんやね。他社の見積もりが守ってくれる。ビクも、相見積もりしてそうな会社に本人のふりしてキャンセルさせるぞ。思ったよりガチの犯罪組織で笑えなくなってきたよな。何 G で見る海外のやべえ会社まんまやんけ。全国規模での保険金不正請求。これやれるんのってヤクザぐらいのもんやで。
犯罪組織が隠れ蓑として車売ってたていう方が正しいで。片棒担いでた損保は株価絶好調で最高値つけてるな。日本も海外も悪い組織はこんなもんやろ。なんで隠蔽されてきて行政指導も入らなかったんやろな。これなんで公表したんやろ。こういうのって機密情報ちゃうん。いや、何のため、国民生活のためのセンターなんだよ。議員が国民の生活守るために開示求めたろ、さすがに拒否れんやろ。情報公開知らず？これわからんけど、普通の大企業とかやとどんなもんなん。日本中に店舗あること考えたら多いのかいまいちわからん。ある程度店舗数があるところならそれなりにあるんちゃう？世の中には苦情とか入れるのが趣味みたいな気違い結構おるしな。ビッグモーターは副社長が関わり始めてから右肩上がりに見えるわね。すげえ。ほんまなんで今まで騒がれてなかったのか。ビッグモーターのマークって何なの？アンブレラ社。Y の車ビッグモーターで査定したら、70万やったけどトヨタで査定したら120万やった。もちろんトヨタで売ったこの差は何やったんや。3年目で年収2000万達成のための原資に決まってるやろ。ビッグモは必死にスポンサー探してるらしいけど誰がつくねん、潰れとけクソ会社。スポンサーを選んでるんじゃなかった？そんな言い方してたはず。さて、皆さんはこの件についてどう思いましたか？ぜひ、感想をコメントで教えてほしいわ。ってことで今回の動画は以上。また次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴、ありがとうございました。